今回は、灘草々のメロディをウクレレで弾いてみましょう。イントロ、エンディングは、夏川りみさんの灘草々のイメージです。イントロもエンディングも単音にしてあります。ソロウクレレ、初級版では、イントロも奏者音が入ってかっこよいですよ。まずは、基本のメロディと音の長さを覚えましょう。では、指使いを説明します。左手はこのように表示します。タブ譜の一番上の線は、ウクレレの1弦を表します。タブ譜の数字は、フレット位置を表します。灘草々のイメージとしては、このメロディーが思い浮かびます。ですから、この赤枠の部分からイントロを始めてもいいかもしれません。表記していませんが、キーは F です。夏川りみさんの原曲と同じです。この方式画を見てください。この曲は、4分の4拍子ですが、一部では、4分の2拍子になっています。4分の4拍子は、1小節に四分音符4個。4分の2拍子は、四分音符が2個入る長さなので、1小節の長さは半分になりますが、リズム的には変わりはあるんでしょうか。よく理解していないんですが、曲に合わせて楽譜を作りました。メロディ演奏には影響ないかもしれませんが、記憶に留めておいてください。赤枠の中を見てください。歌は、灘草々と伸ばしますが、ウクレレは音符のように弾きます。ここまで戻ります。先ほどの繰り返しになります。歌は下の段ですね。Thank you.
使いは決まり事ではありませんので、自分の弾きやすい指使いにしてくださいね。ウクレレ図は気にせず、タブプだけで練習してみてください。ここからは感想に入ります。感想は飛ばしてもらっていいですよ。感想だけ弾いてもイメージがつかめませんよね。普段、感想まで気にして聞いてないですから。改めて、夏川りみさんの歌をフルバージョンで弾いてみようと音を拾ったんですが、合ってるんでしょうか。普通は、感想まで気にしないですよね。この部分もメロディーは繰り返しになりますが、曲もいよいよエンディング、気持ちは盛り上がって熱唱してる箇所です。いよいよエンディングです。とても素敵な曲ですね。次はコードストロークペンです。